それでは改めまして皆様ご参加いただきまして誠にありがとうございます。こちらですね、ムーンショットっていう国がやっている研究プロジェクトの目標1カナイプロジェクトインターネットブレインズの、イベントとなっておりまして、今回のタイトルはニューワールド公開ミーティング万博特別編といったところで始めていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。このニューワールドっていうのが何なのかっていったところもですね、これスペルミスじゃなくてちゃんと意味のあるニューワールドになってますので後で説明させていただきたいと思いますが、ではですね、今日の、1時間の流れ、簡単にまずご説明させていただきたいと思います。イベントの概要説明といったところでですね、ここですね、今僕が話しているパートがイベントの概要説明になりますが、我々先ほどもお伝えいたしました通り国の研究プロジェクトをやってまして、特にその脳に関する、研究から考えるだけで物を操作したりとか、僕たちがこうやって今声に出してコミュニケーションを取ってますけど、そうじゃなくて声を出さなくても出せなくてもコミュニケーションが取れたりとかするような、そういった未来を目指して、研究を、進めているプロジェクトになります。でその中でやっぱりそういう研究を皆さんのお手元に届くっていうところまでを目標にやっているので、それをこうやっていくためには研究者の皆さんだったりとか国の皆さんだったりだけじゃなくて、こうやって万博に来ていただいているような皆さん一人一人のご意見っていうのも大切にしてやっていきたいなっていったところで、今日はせっかくなんで皆さんとこうやってコミュニケーションができる機会にしたいなといったところのイベントの目的となっております。でこの後ですね、今回素敵な、3人の登壇者の方に、登壇していただいておりますので、ゲストの、登壇者紹介をさせていただいた後、今回、皆さんに手を挙げてこう発言するの結構ハードル高いと思うんですけど、よかったらスマホで匿名でインターネット越しにですねご質問とかご意見とかいただけると嬉しいなと思ってまして、あちらに見えてるスライドっていうやつ使いたいと思っております。なのでそのスライドの使い方ですね、ちょっと簡単にご説明させていただきます。でその後このムーンショットってなんだって言ったところをですね、もう一度簡単に後で皆さんにお話しさせていただいた後、このニューワールドについてのご紹介で、このニューワールドですね、SF のオリジナルの漫画とか小説を作ってる、でそこから皆さんとして未来を考えようというプロジェクトなんですけど、その、漫画作品だったりとか、ここに登壇していただいてます倉田先生と一緒に作った世界設定っていうものがありまして、そこから今日はちょっと皆さんにですね得出しして3問ほど、ご質問させていただいて、でそこから一緒に未来について考えたいなというふうに思っております。でお時間もし余ったら会場の皆さんからぜひですねご質問とかもいただいたりとかして、で最後、クロージングといったようなそういう流れになっておりますので、どうぞ最後までお付き合いいただけますと嬉しいです。よろしくお願いします。それではですね、トークの中身に入っていきたいと思いますので、早速、素敵なゲストの皆さんをご紹介したいと思います。こちらですね、金井さんです。金井さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ではですね、皆さん1分ずつ自己紹介いただこうと思いますんで、金井さんも軽く自己紹介いただいてもいいですか。はい、はい、僕は金井と申しまして、今日、ちょっと名前が挙がっている今国のすごい大きな科学のプロジェクトでムーンショットって呼ばれているものがあるんですけど、その中の一つのプロジェクトでインターネット・オブ・ブレインズっていうプロジェクトを主導しています。で、ちょっと簡単に何をやるのかと、今日のテーマとも関係あると思うんですが、このプロジェクトではこう脳と、コンピューターをつなぐブレインコンピューターインターフェースとかブレインマシンインターフェースって呼ばれる技術があるんですが、それを作ってみんなが使えるようにするっていうことを目指しているプロジェクトです。で、いつかそうなるだろうっていうのはみんななんか SF とかで見て思うことあると思うんですけど、ただなんか本当に今それができるっていうところまで、いろんな意味で直接脳に埋め込むようなものもあるし、外に電極つけるようなものもあるんですけど、だんだんできるようになってきています。でもそういう世界を話すとすごい怖いって思う人も多いと思うんですよね。だからなんていうの、でもそれをなんか国が勝手になんかすごい怖いプロジェクトをやってるっていうのではなくて、ちょっとみんなでどういうふうに使ったらいいかみたいなのをディスカッションしたいなと思って、いろんな人と話そうと思ってます。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そうですね、プロジェクトのリーダーが自ら前に出てきてくれてお話ししていただけるってことですごく嬉しいなと思いました。たまに未だに我々極秘裏にやってるプロジェクトとか紹介されたりするんですけど、全然オープンにやってるんだよっていうのを知っていただければなと思いますので、今日はよろしくお願いいたします。はい、で続いて
はい、大沢先生ですね。大沢さん、よろしくお願いいたします。慶應義塾大学の、これサイエンスフィクション研究開発実装センター、長い名前がついてますが、こういう、SF を研究する、簡単に言うと専門のセンターというのを日本で初めて作りまして、そこの所長センター長をやっております。で理工学部の管理工学科というところの准教授でもありますけれども、日本 SS 作家クラブというところの前の会長も担当していました。ただ私はプロ作家ではなくて本当に SF を研究するという立場の人間で、しかもいわゆる文学研究ではなくてエンジニアなんですね。で工学研究の立場でSF っていうのを使ってみんなで議論するとどういうふうに未来が開けるかっていうのを調べている研究者になります。そうした形で今回こちらのあれですね、ニューワールドについてご参加いただいてるさせていただいているという形で、宮田さんはちなみにうちのセンターの研究員でも、センターの研究員もしておりますし、同じく作家クラブの会員でも、なんで作品書いたことないけどよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。では続いて、倉田先生ですね。倉田さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。SF 作家をやっております倉田隆と申します。作家をやりつつ、企業とのコラボレーションみたいな機会をいただくことがいくつかありまして、SF プロトタイピングと呼ばれたりするんですけれども、そういうことを現実の社会との接点が多い方の SF 作家ではないかと思います。1971年生まれなんですけれども、70年代80年代をなんていうか子供時代青年時代と過ごしてくるとある意味で SF 的なアイデアの社会実装を目の当たりにしてきた世代だと言えるんじゃないかと思ってまして、例えばアポロが月に行くっていうことの仰々しさと80年代のスペースシャトルの日常っぽさっていうのの落差というのがまさにそのなんていうか社会実装的な肌感覚として感じられてきたというか、そういうものがすごく多くてですね、なんていうかそういう波をかぶった結果、なんとなく現実と接点が多い創作活動をしているんじゃないかと自分では思っています。はい、そんな感じです。よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。倉田先生にはこの後ご紹介するニューワールドの中で世界設定2065年の世界設定というのをワイヤードさんとやらせていただいた時にご一緒させていただいたというご縁でご登壇いただいております。よろしくお願いいたします。ということでですね、研究者の方と作家の方とで SF の研究をしている研究者の方とっていういろんなアプローチでですね、今日は皆さんと一緒にお話できれば嬉しいなと思っております。で、僕たちだけがずっと喋ってるのもあれなので、皆さんにはですねインターネット越しにご質問をいただきたいなと思っておりまして、今日は先ほどお伝えした通りスライドっていうアプリを使って皆さんにからの質問とか、あと僕からアンケートを出したりとかしたいなと思ってます。でちょっとですね、こちら僕が今手を指している方を見ていただけると、そこにQR コードが、すいません、そちらの方首を振り返らないと見れないと思うのでちょっと大変だと思うんですけど、そちらにQR コードを出しておりまして、この QR コードを通して、皆さんにですねコメントとか質問とか、していただけるようにしておりますので、よかったらスマホでこのスライド読み込んでいただけると嬉しいなと思います。で、このスライドを使っていろんなことを質問していただいて全然 OK なんですが、いくつかすいません、先に注意事項というかお願い事だけ、お伝えさせていただきます。我々ですね、このイベントに関することだったりとかムーンショットに関すること、質問NG ございませんが、プライバシーに関することだけどこ住んでんのとか何歳なのとか、僕別に年齢ぐらいは全然 OK なんですけどとかの質問は、お控えいただけると幸いです。あとですね、いろんな方、いらっしゃると思いますのでいろんな方が見ているという前提でですね、ご質問いただけますと嬉しいなと思っております。でいっぱいもし質問が来た場合は全てを取り上げてご返事するっていうのは難しい場合もございますのでご少量ください。でそうですね、皆さんからいただいた質問は今後のイベントの改善であったりとか研究活動に生かしたりさせていただきたいと思いますが、個人が特定できない形で、もちろんもう匿名でコメントいただけるんですけど、個人が特定できない形で、使わせていただくことがございますので、あらかじめご承知いただけますと幸いです。はい、でこんなことを聞いてもなんかどうなんだろうみたいなことを思うこともあると思うんですけど、大体そういう時みんな聞きたいと思いながらためらってる時なので、ためらわずにどんどん質問していただいて大丈夫です。お願いします。早速テストって投稿してくれてる方いらっしゃいますね。皆さんもしもつながってるなら
そうですね、今日の朝ごはんとか昼ごはんとかテスト代わりに投稿していただけると投稿できたなっていうのを確認できると思いますので、テストだと誰が投稿したテストなのか分かんないんで、よかったら朝ごはんとか昼ごはんとか食べてなかったら食べてないで OK なんで投稿してみてください。楽しみです。ありがとうございます。僕も楽しみです。ゆで卵食べました。ゆで卵だけなんですか？ね、何つけて食べたんですかね。塩派ですか、マヨネーズ派ですか？楽しいです。ありがとうございます。そうです。僕はゆで卵が半熟卵派ですね。マトリックスはどこまで本当になって、もうビール飲んできた人いるんですか？早いですね。いいな。僕も終わったら飲みたい。はい、という形でどんどん、コメントをいただけると嬉しいなと思います。はい、スクランブルエッグとかが気になりますね。はい。では、こういった形で皆さん使い方になれたらいいなと思いつつ、で一応こっちにずっとスライドの QR コード、出てますんで、なんかタブどっか行っちゃったなとかってなったら読み込んでもう一回戻ってきてください。お願いします。ではですね、ここから、本題に入っていこうと思うんですけど、ムーンショットのまずはそうですね、僕たちがやってるさっき金井さんからも大きなプロジェクトだよって言ったところでムーンショットの、ご紹介をさせていただきましたが、1個スライド飛ばしました。すいません。ムーンショット研究開発事業っていうのをですね、簡単にご説明させていただきます。これですね、日本、国が、やっている研究開発プロジェクトになりまして、で、皆さんが今生活している上でだったりとか、世界中がですね抱えている大きな課題たくさんあると思います。それこそ気候変動、今日も暑いですよね。どこまで暑くなるんだろうとか、暑い日が40度超える日が何日とかって増えるんだろうみたいな、そういった気候変動への対策もしないといけないですし、日本だとやっぱり少子化で働く人手が足りないし、高齢社会になっていくっていったところをどういうふうに解決していったらいいかなとか、いろんなエネルギー問題もそうですし、いろんな課題があります。それを、日本はこのムーンショットって名前をつけて10個の目標に分けて、でそれぞれそのチームを組んで研究に取り組んで課題を解決していこうっていう、そういった、研究開発プロジェクトとなっております。そうですね、これ最近10個目ができたんですけど、金井さんは割と初期の方からもうずっと関わっていらっしゃるんですか？そうですね、我々やってるのこの1番目のやつで、ムーンショット立ち上がった時は8個だったんですけど、途中から9番目の心の豊かさみたいなものと10番目の核融合のプロジェクトができたっていうところですね。で我々目標1っていうやつで、目標1ですね、これですね。これ2050年までに人間を時間空間の身体全てから解放するっていう、一体これは何をするんだろうみたいな、すごいですね。なんか SF みたいな、本当に SF みたいな目標ですよね。そうです。もうなんか提案書書くのがなんか SF の作品を作るみたいなそんな感じの雰囲気のプロジェクトですね。そうですね。なのでこれが金井さんとイラストレーターの方が一緒に作ったそのムーンショット目標1のイメージ図なんですけど、我々サイバネティックアバターって呼ばれるそういう技術を使って身体的な制約とか時間とか空間的な今抱えている課題っていうのを解決しようっていうことなんですが、このサイバネティックアバターって多分皆さんほとんど聞いたことないと思うんですけど、それが何かっていうのを表したのがこのイラストになってるんですよね。そうですね。アバターって何かというとゲームの中のキャラクターを動かしたりとか、あとは遠隔操作でロボットを動かしたりとか、人の形をしたものを遠くから動かすことなんですよね。でそれを使うと、我々だと頭で考えてゲームの中のキャラクターを動かしたり、遠くの仕事ができたりとか、そういうことをやってるんですが、この目標1っていう中全体では体の中で動かすロボットとか、例えば自分の腸の中に入っていって病気を探したりとか、そこで検査したり薬を投与したりとか、そういう、それもすごいなんか小さなロボットですよね。ちょっとすごい昔の映画でミクロの決死拳ってありますけど、なんかああいうイメージのものもやってますし、あるいはなんか一人でなんか10台ぐらいのロボットを同時に動かしたら仕事10倍できるんじゃないかとか、やりたいなんかそういう感じのことをみんなでわーっと作っていく、そういうプロジェクトになってます。はい、
ありがとうございます。実は大沢さんもこの目標1のメンバーなんですよね。そうですね。これで説明をしてませんでしたが、はい、実は私はその南沢プロジェクトというはい、大きなプロジェクトの中のプロジェクトを遂行する一人になっていまして、はい、で2023年までは工事、融合っていうですね、ちょっとややこしいんですけれども。はい、なんか2人の人間が1つのアバターに入って一緒に作業をするっていう時にどうやって調整したらいいでしょう。イラストでいうと真ん中の、そうですね、真ん中の下のやつですよね。そういった研究を実はしていました。で今は、SF プロトタイピングで、はい、この次のビジョンをどうやって作っていけばいいかって話を検討するということをやっていますね。さあこの今イラストで出しているサイバネティックアバターの研究をここから続けていくためのビジョンをもう一度 SF プロトタイピングで考えようみたいな、そういう研究ということですかね。はい、ありがとうございます。ということで実は大沢先生もこのメンバー仲間の一人だということをここでネタばらしさせていただこうと思いまして、で我々ですねその中の、このインターネット・オブ・ブレインズカナイプロジェクトでやっているんですけど、金井さんさっき提案書を書くときにSF 作品を作るようなっていう話だったと思うんですが、実際このムーンショット目標1やるぞってなったときにどんな2050年どんな目標を立ててたことがあるんですか？そうですね、ちょうど、僕もこのムーンショットを始めるときにこういうことやりたいっていう、提案書をすごい、じっくり書いてたんですね。でその時はやっぱりこうなんか2050年ですごい未来の夢のあることを考えないといけないと思っていて、で僕はなんかそこでこう頭で考えてこうなんかクラウドの中にあるアバターを動かしてそこでみんな暮らすみたいな世界観だったんですけど、はい、でもそうすると脳で直接つなげばこう自分の体なくてもいいわけですよね。でだからもうこうなんかこう病気になったり体不自由になっても、はい、その世界ではこうみんな平等みたいになって、でその後もう死にそうになったりもう体が使えなくなっても脳だけ生きてれば、はい、脳だけ残せばそこでは生きていけるし、最終的にはそれをコンピューターに移植したら、はい、そのままこうある種不老不死になれるみたいなそういう世界を作りますっていうふうに言っていて、でそこから、はい、実際にこう普通の世界ではこうロボットを操作してこうビル建てたりとか、はい、工事したりとかそういうのもできる。で僕はなんかそれをこう思念こう頭で考えてイメージの、はい、が全部クラウドに住んでるみたいな感じで思念クラウドって呼んでいて、でそれカッコ天国って書いてあってだからなんか人工的に死後の世界が作れるみたいな、なんかそういうのを提案しましたね。本当によく通してくれたなと思うんですけどそういうそうですね、ただ、やれないことはないかなと思いますね。時間はかかるにしても一歩ずつ進んでいけばいつかそうなってくると思ってます。そうですね。なんかその今のお話がすごいこうクラウドっていう言葉も出てきたんですけど、要はインターネットと脳がつながるってまさにインターネット・オブ・ブレインズって IoT みたいなところのと同じ IOB っていうやつですよね。それを目指してやっているっていうことなんですけど、それの中で今こういくつものアプローチを持ってこう研究してると思うんですけど、金井さん今実際どんな、インターネット・オブ・ブレインズの研究のアプローチがあったりするんですか？そうです。これ種類としてはブレインマシンインターフェース BMI って呼ばれるものなんですけど、すごく大きく分けると非侵襲と侵襲っていうのに分かれるんです。で非侵襲っていうのは何かっていうとこう別になんか脳に何か埋め込んだりはしないんですよ。こう、頭にセンサーつけたりとか、外から読み取れる情報で、その人の脳の状態を推定して、あと今この人何したいんだなとかそういうのを読み取って、あとはもう本当 AI の力で全部それを実現していくみたいな非侵襲のやり方と、はい、あと侵襲って、最近イーロン・マスクがニューラリンクっていう会社を作ってすごい有名になってきてると思うんですけど、やっぱりこう脳に直接こう電極を入れるっていうなんかちょっと怖いイメージのあるような、手術を伴うものがあるんですね。はい、で侵襲も非侵襲も我々のプロジェクトの中では両方やってます。非侵襲だとどれだけ誰でもできるようになるか、隣でやってるそうです、あれも非侵襲ですよね。非侵襲でこう頭にヘッドフォンみたいなやつをつけると、ここ考えただけでこうゲームの中で走っていくみたいな、そういうのができるんですけど、ただやっぱり外から取れる情報って限られていて、はい、中だとどこまで読み取れるかっていうのもそれも研究的にやってます。だけど、そこの
なんかこうトレードオフがあっていいとこ取りできないわけですね、こうやっぱりこう手術するっていう危険があるんで、そうですよ。そしたら何でもすごいもう頭の中考えてることまで読み取れるみたいに多分なるんですけど、だけどなかなかそこまでいかないでそこで今我々この中間の極低侵襲っていうのも作っていて、はい、血管の中から脳の表面にこう電極を持っていくっていうのを、やってるんですよね。でそれを使うとそれちょっとした手術であるんだけど、そこまで重たい手術じゃなくて誰でもこうかなり高性能のブレインマシンインターフェースができるって、そういうものを作ってます。はい、ありがとうございます。そうですね、今この、スライドで出しているイラストだと若い方がヘッドホンみたいなものをつけてミーティングに参加したりとかアバター操作したりとかしてて、で、お年を召した方がこれはおそらくロボットを手術しているのが、これは多分こう侵襲型で入れて細かい作業をしているみたいな、そういうイメージのイラストになってまして、で、いろんなその技術的なアプローチもしながら考えるだけで物操作したりコミュニケーションが取れたりとか、いろんなことができる脳と世界がつながるような研究をしているっていうのが、我々のインターネット・オブ・ブレインズになりますけど、やっぱりこれこう社会に実装するって2050年にめがけてそういう社会を作っていくっていったところだと、研究だけしてるといろんな課題が出てきたりしますよね。こう法律とかどうするんだみたいなところとか。確かにやっぱこの話するとみんな怖いと思ったり、はい、するのも普通だと思いますし、あとなんかインターネット、YouTube とかでムーンショットのことを調べるとすごいなんか怖そうな動画がいっぱい出てくるんですよね。でもそういうことじゃなくてこうみんなで、未来を考えるっていうのは、その別に専門の人だけがやるべきことではなくて、いろんな人が一緒に考えて未来を想像するのが大事だと思っていて、そういう意味ではこの今やってるこのイベントもその一環ですし、いろんな人とディスカッションしながら未来像を一緒にこういう未来になったらいいよねっていうのをディスカッションするっていうのをめちゃめちゃ重視したプロジェクトにしようと思ってます。ありがとうございます。ただでも皆さん、じゃあ今からこれで2050年もうだいぶ説明したんでどんな社会になるか想像してくださいって言ったら、まだちょっとハードル高くないですか？僕はかなり高いなと思ってたりするんですけどっていうところがあって、みんなともっとこう未来のことをどんな風になるのかっていろんな方法で考えたいなっていうのがあって、それで僕が始めたプロジェクトっていうのがニューワールドっていうプロジェクトになります。僕がもともと科学コミュニケーション科学コミュニケーターっていう仕事をしてまして、科学とかテクノロジーのことについて皆さん分かんないこととかいろいろこう言いたいこととかもあると思うんですけど、それをこう僕たちがこう皆さんにこう研究者の方の代わりにお伝えしたりとかして、さらにその皆さんと一緒にこう未来についてどうしていきたいかっていうのを一緒にこう悩み考えコミュニケーションをするっていう、そういうお仕事となっておりまして、で今回のこのインターネット・オブ・ブレインズの2050年に向けてそれをどうしようって思った時にSF 作品を作ろうっていうところから始めたのがこのニューワールドっていうプロジェクトになります。なかなかやっぱりこう今まださっきゲームのお話ししましたけど、全てを体験していただくって BMI をこう皆さん頭の中に入れましょうっていうなんとかはちょっとハードルが高いっていう中で、そういう未来、それを使った未来ってどんなものがあるのかっていうのをこう考えるっていう上で SF ってすごくいいんじゃないかなと思ってこのプロジェクトを2年ほど前から始めております。でこのスライドの QR コードの下に出てるちょっと丸みを帯びた方の QR コードがこれニューワールドのサイトに飛べる QR コードになってまして、お手元のパンフレット持ってる方、パンフレットの裏にも QR コードあるんで後で見ていただけたらと思いますが、全ての作品を無料で読めるようにしております。さらにその作品とコラボレーションした研究者の皆さん研究解説の記事だったりとかイベントの告知情報だったりとかをそのサイトで出しておりまして、で作品を読んだ感想を通してこう研究に対して皆さんがどういう期待があったりどんな不安があったりするのかっていうのをコミュニケーションしていくっていうプロジェクトになっております。で今ですね123先々週5作品目を出して計5作品の漫画と小説が出てまして、さらにその4作品目とかは南沢プロジェクトですね、大沢先生ではないんですけど南沢プロジェクトの研究者の方とコラボレーションして作った火星の子っていう作品があったりとかしますので、よかったらですね後でゆっくり読んでみてください。でこのニューワールドですね、その他にもその作品作るだけではなくて、それ以外にもこういろんなところで皆さんとコミュニケーションをしていきたいなっていう活動の幅を広げていくっていうのもやってます。でその一つに物語ではなくて物語をみんなで考えるための設定っていうところを作って皆さんにこうお渡ししてみようっていうプロジェクトを今やってまして、それがワイヤードさんと一緒にやっているプロジェクトなんですけど、2065年のSF 世界設定っていう、テーマでこの倉田先生と他にも池澤先生と藤井太陽先生と一緒にこう
世界設定を考えていただくっていうプロジェクトをやっていたりとか、あと、今ですねあちらに座っているカレンさんとダレルさんっていうアメリカでニューロテクノロジーですね、脳神経科学とかの倫理の研究をして倫理の活動をしていらっしゃったり研究活動をしていらっしゃる、IONX さんと一緒に海外の人たちのそのニューロテックに対する価値観とかっていうのも質問したりとかできるような、アンケートフォーム作ったりとかイベントやったりとかっていうので、今年の3月にサンフランシスコでイベントしたりとかもしてきましたっていうので、いろんな活動をしていって、皆さんと一緒にもうあれやこれやと手を尽くして未来に作って考えようというプロジェクトをやっております。でちょっとですねここで倉田さんにもお話伺えればなと思うんですけど、どうですか、その実際国の研究プロジェクトで、SF の今回は設定だったと思うんですけど、考えてくださいって急にお願いさせていただいたと思うんですけど、やってみてどうでした？面白かったですし、なんか3人、池澤春菜さんと藤井太陽さんと3人で、3、4時間ひたすら喋りまくったわけですけどそうですよね。野放図にアイデアを出しまくりましたけど、案外3人とも価値観が近いなっていうのが意外なというか、ちょっと驚きでした。あとは、案外この、なんでしょうね、危険性の話が多かったですね。そこも意外ではあったんですけれど、3人ともそのテクノロジーの危険性にもかなり、気持ちが強く向いていたという印象でした。なるほどなるほど。やっぱりそれが格差を広げることになるんじゃないかとか、人間をどのように変えてしまうか、悪い方に変えてしまうんじゃないかとか、そういう部分についての懸念は結構上がったんですよね。だからいいところと悪いところと半々ぐらいの割合でアイデアというか考えが出たなという印象でした。なるほど、ありがとうございます。ちなみにこの話を聞くまでムーンショットって国が極秘裏にやってるなんかやべえプロジェクトみたいなイメージだったんですか？いや話は聞いてたんですね。特に藤井太陽さんが初期の頃に懇親会というか、アイデア出しの部分で参加してたりしたのを見ていたので、それがあるということは知っていたんですけど、あまり確かに自分に関係のあることとはちょっと思えなかったところがありますね。そうですよね。なかなか情報が行き届いてないところもあるのかなと思いつつ、実際参加してくださって作家の方からリスクとかそういったところを洗い出していただけたりとかするのは、今後のこの研究プロジェクトを進めていく上でもすごい重要な要素をいっぱいいただけたのかなっていうふうに思ったりするんですけど、そういう意味でSF の研究をしている大沢さんの立場からして、今回のニューワールドだったりとかそれを絡めた一連の取り組みみたいなんてどういうふうに見ていらっしゃるんですか？僕はすごく楽しく見てますし、まずこれ皆さんに漫画とか小説とかいろいろあるんですけど、面白いので読んでくださいとは言いたいですね。面白いっていうのはなんか単にこういうのってやっぱり企業宣伝とかなんかそういうなんか通り一遍のものってありますけど、そうじゃなくて普通にお話として面白いですし、例えば星雲賞っていう SF の有名な賞がありますけど、その参考候補作とかになっていたりしますね、作品によっては。だから普通に読んでいてやっぱり物語に没入できるし、あと単に宣伝っていうだけじゃなくて、いやこういうネガティブなこともあるよねってことも普通に議論されていたりしていて、すごくなんていうか漫画とかの表現だとやっぱり表情とかなんかで細かく出てくるので、本当にその未来の人たちってこうなるよねっていう気持ちで考えられたり、あとすごいぶっ飛んだアイデア、火星のことがそうでしたけれども、これもサイバンティックアバターの可能性なんだみたいなことがすごく読めるので、そうした楽しさがあってすごくいいなと思っています。で振り返るとこれ実は1970年に大阪で万博がありましたけど、その頃も SF 作家たちが、小松左京さんとか何人かですね当時の作家さんたちが関わっていましたけれども、今実は SF ってすごい盛り上がってるんですよ。皆さん知らないかもしれないですけれども非常に盛り上がってまして、新しい才能の人がやっぱりいろいろ出ていますし、今ってもう小説だけに限らず漫画とかゲームとかアニメーションとかでも出てますけど、そういう新しいメディアの人たちですね、いろいろ企画されて拾ってるというのが面白くて、でそこがある種、日本って今技術的にはいろいろ頑張ってるところありますけど、フィクションではいまだに最先端を走っていますから、そこがすごいよく出てるなっていうふうに思っています。長くなりましたけど。ありがとうございます。そうですね、ニューワールドのところで大切なこともう一つお伝えしたいなと思うのが、このニューワールドで公開している今5作品公開してるんですけど、その作品すべてムーンショット家内プロジェクトがこんな未来にしたいっ
っていうこういう未来のビジョンを考えてますっていうものではなくて、どんな未来に皆さんとしたいですかっていうのを考えるための作品なんですよね。だから決してこういう未来 100% これに例えば火星の子みたいな世界にしたいとかそういうわけではなくて、それをこう見た時に皆さんはこの世界に対していやこれちょっとやっぱり不安だなとか、これすごくいいからもっとこうしてほしいとか、なんかそういったことをどんどんこう僕たちに届けていただけるとすごく嬉しいなっていう、そういったコミュニケーションのための作品であるっていったことをぜひですね知って書いていただけるとすごく嬉しいなと思います。そして金井さんどうですか、そのニューワールドを始めてみて何かこうムーンショットとして IOB としてなんかこう変わったこととか気づいたこととかあったら教えていただけると嬉しいなと思うんですけど。そうですね。研究者の人はなんか技術についてできるかできないかをまず考えると思うんですよね。だけどなんかニューワールドの取り組みのいいところは、なんかどういう世界がこれをこの先にありそうなのかっていうのをもっとすごい具体的に想像する機会になると思うんですね。だからなんか SF っていうのは多分今後研究ですごい大事になってくるものかなっていうふうに思いますね。っていうのも、はい、今技術ってなんかやれば何でもできちゃう時代にちょっとなってると思うんですよ。これやろうと思ったらすごい人手がかかるとかお金がかかるっていうことはあるけれど、多分やればできることってすごいいっぱいあって、ただそれがなんか現実の世界にフィットするものなのかどうなのかの方が本当はすごい重要で、そうなってくると新しい科学のプロジェクトをやることと SF を考えることはもうかなり紙一重の違いぐらいになってくるんじゃないかなと思ってますね。なんかそういう感覚が研究者側にもこうニューワールドのプロジェクトで開けてきているかなというふうに感じてます。ありがとうございます。そう考えるとSF がこれから研究にとって大事になるということは、僕が研究者の皆さんに大事にされる未来も来るのかなということですごい楽しみにしておりますはい、ありがとうございます。ではですね、ここから実際皆さんにこれまで作った漫画とか世界設定の中からこのスライドを通して一緒にこうアンケート取りながらこう考えてみたいなっていうのを用意してますんで、よかったらですねお手元にさっきのスライドの画面を出してお待ちいただければと思います。ではですね、まず1問目いきたいと思います。こちらですね、ニューワールドの、3つ目の作品ですね、第3弾の、漫画作品で、メランコリックダイバーの浮上っていう、作品の中から、問いを、皆さんに投げかけてみたいなと、皆さんから聞いてみたいなと思います。で、あんまりネタバレをするとすごくいい作品なので読んでしまう楽しみもなくなってしまうとあれなんですが、このメランコリックダイバーは大阪大学の柳沢先生って午前登壇されていた先生とのコラボレーションの作品になってまして、さっきの BMI のタイプでいうと頭の中に入れるタイプですね、脳に直接入れるタイプのブレインマシンインターフェースがテーマになってます。でそれでこう脳のいろんな疾患とかを治療するっていったところで使われ始めているっていう設定の技術なんですけど、そこでその治療で使った人には限定的に、脳の機能も拡張できるサービスがあるよっていうのでこう使ってもらうっていったところがこの物語の中心になってるんですよね。でその物語の中では人当たりが良くなったりとか記憶力がとか集中力が上がったりとかするっていうような、そういう機能を、付与できますよっていうテーマでした。で今日は皆さんに聞いてみたいのはこの、頭の中に入れるタイプのブレインマシンインターフェースであなたの脳の機能能力をこう拡張できるとしたらどんな能力をこう皆さん拡張したいですかっていうのをちょっと聞いてみたいと思います。で今ですね、それのアンケートを出してみたいと思います。はい、これでアンケートの画面ちょっと変わったと思うんで、スマホもしかしたらまだ画面変わってなかったら変わるまで待っていただければと思いますが、どうですかね。はい、これで、侵襲型頭に埋め込むタイプのブレインマシンインターフェースであなたの脳の機能を拡張が、実現可能な未来が来るとしたら何を拡張したいですか。集中力、これワードクラウドっていう機能を使ってて同じ回答が出れば出るほど、それの文字が大きくなるっていうことなんで、ちょっと皆さんいろいろ考えて何個でも、送ってくれていいんでぜひぜひどんどん送ってみてくださいと言いながら、記憶力めっちゃ出てますね。金井さんどんな能力拡張させたいですか。なんか性格良くするとか金井さん十分性格いいじゃないですかでもあとはこの記憶力はちょっと今後やりたいなと思ってなんかできそうだなと思ってますね。記憶力できそうですか。
記憶力を良くする方法はイメージはできていて、はい、ただやっぱこれすごい新種的なものなんで、なんかそれが、世の中で使われるまで時間かかりそうですけど、はい、多分なんか本当になんか脳に何か埋め込んででも良くしたいっていうのは多分なんか認知症を治すとか、はい、記憶力を圧倒的に良くするとか、あるいはなんか脳につながるハードディスクみたいなやつでこう、もう無限に覚えられるみたいな状況にするとか、そういうのは今後出てくると思いますね。なるほど、なるほど、ありがとうございます。記憶力圧倒的ですね今。どうですかね、倉田さんとか何かあります？僕は集中力ですね。集中に苦労するタイプなので、集中力伸ばしたいですけど、今薬でね、例えば集中できるようになるとはありますけど、あれは割と発想力とこう引き換えみたいな部分があるんで、だいぶトレードオフだっていう話聞きますよね。そうじゃない形で集中力高められたら嬉しいなっていうのはありますね。確かに確かに、そうですよね。なんか集中力がないっていうのは逆に言うといろんなものが目につくっていうので、アイデアを生み出す上では、必要なのかなって、多分そうなんだと思うんですけどね、ちょっとそこが難しいところですね。そうですよね。僕も常に頭の中にGoogle のタブが100個ぐらい開いているタイプの人間なんで、こうガッとこう一つに絞りたい時みたいなのがあるなっていう気持ちはめちゃくちゃ分かりますね。と言っていると、でもいろいろ集中力以外も感情のコントロール、さっきの金井さんの性格を良くしたいともしかしたら似てるのかなって思うんですけど、大沢先生とか何かあります？そうですね、感情のコントロールは僕も確かに欲しいなと思いますけど、これって結構ある種 SF 的ですけど、普通なんか感情ってやっぱりこうわーってなんかパニックになっちゃったりとかがなんかできないから困るけど、でもこういうの最近アンガーコントロールとかなんかあれですよね、アンガーマネジメントみたいな、アンガーマネジメントできるといいなって結構トレーニングでありますけど、そういうのがなんかこうスイッチ切り替えるようにできたら、一番楽は楽ですよね。それはちょっとやってみたいけど、でもちょっと怖さもあるなっていう感じもやっぱしますね。なんか怖さっていうのは結構重要ですよね。結局何でも自分を作り変えられるっていう前提ができてしまうと、人間は何なんだろうっていう人間そのものの多分脆弱さがすごく表面化すると思うんですよ。だからそこからが本番というか、そこからがすごく難しいところだろうなと思います。確かに確かに、どこまでこう作り変えて大丈夫かっていう。そうですね、良かれと思ってやったことが全部裏面出るかもしれないんでその辺の見極めをこれからどんどんしていかなきゃいけないんだろうなと。これが当たり前になった時にみんな外当たりはいいけど、これ全部 BMI で変えられてて内心めっちゃブチ切れてたんじゃないかみたいなとかなんか疑心暗鬼にもなりそうな気はします。そうですね。確かに確かに。そうですか。なんか他にどうですか、面白そうななんかありますか？どうですか？いや、なんか同時に2つ以上の体験って書いてあるのがなんか結構深いなと思いました。なんか、自分は2人になれるのかみたいな。なんかこれこそ人間の拡張だという気がしますね。確かに、確かに。共感力は結構面白いなと思って、これ2つのあれがあって、共感力を増したいっていう場合と共感力を下げたいみたいな場合があって、結構共感することも私は共感できないから共感してやっぱり感情に寄り添いたいっていうのもあるし、なんか寄り添いすぎちゃってもう今なんかいろんなものを見ると怒りとかなんか悲しみとかでやっちゃうからちょっと抑えたいみたいなのもあると思うんですけど、なんかその辺って皆さんどうなんだろうっていうのはちょっと気になったりはしますね。感情のコントロールとちょっと通じるところがありますね。なんかこうインプットをどのように自分の情緒に影響させたいかという。だから多分技術的にはおそらく金井さん頑張ってできるだと思うんですけど、どっちへ行ったらいいのかっていうのは本当に皆さんと議論しないといけないとこかなって気がします。どっちにしたいのかって。そうですね。どっちが望ましいかっていうのは本当、それこそ実地にやってみないと分かんないぐらいのところがありますね。そうですね。結構いろいろ出てて、日本語じゃない海外の人とも自由に話したいっていうのは僕これは切実に早く欲しいんですよね。海外旅行で困りたくないとかいうのもありますし、やっぱりあれですね、その記憶力とかそういうその脳のなんでしょう、本当に機能的なところと、もう一つ面白いのがやっぱり共感とかその性格みたいなところのその対人に関わるその対人系のところとで大きく2つに分けることができるのかなと思ってて、これはでもどっちも今後 IOB 的にはアプローチできそうな
ことなのかなっても思ったんですけど、どうですか？まあそうですね。大体この辺りの能力拡張はなんか逆になんか病的な状況ってあるんですよね。だからまあその認知症になって記憶力が足りないとか、あとそういう感情に関することってその不安を感じやすい状態になってるみたいなのって結構根本にあったりするんですよね。でそれをなんかどう取り除いていくかみたいな研究は結構進むと思います。そのあたりは実際我々もやってるんですけど、ただそれを普通の人が使うようになるかどうかっていうところがすごい大きなステップで、そうですよね、うんそれこそその際限なく使ってしまうと事故につながったりとかもするし、こう犯罪にも使えてしまう可能性がなくはないですよね。なんか最近ちょっと思ったことでなんかこういうなんか脳に何か埋め込むっていうのがもしかしたらそのうちなんか整形手術みたいになるんじゃないかなと思っていて、別になんかその医療的な目的でやる必要はないけど行為としては医療的なものになっていく可能性はあるかなと思うんですよね。でもまあ今でもなんかなんか集中したい時にコーヒー飲んだりとか、なんかリラックスしたい時にお酒飲んだりみたいな、そういう脳に効果があるものってあるじゃないですか。だからそれの種類がものすごい増えるみたいな、なんか自分で今もうちょっとこういうムードにしたいみたいな、なんかその自分のこう感情みたいなのをこうパラメーターをその場その場で自由に選べるみたいになってくるかなとは思います。ただそれをやるのがいいのかみたいなのはすごいあると思いますね。確かに確かに。コントロール不能になっちゃう可能性もありますから、その辺欲望のコントロールみたいなのが今度は必要になってくるのかもしれないですし、結構際限なくなると、それこそ今だいぶその整形っていうハードルが下がってると思うんですけど、こうやり始めるとどんどん自分の顔に納得がいかなくなるというか、こうどれが最終的に自分の理想なんだって言ってめちゃくちゃいろんなところ整形してしまうみたいなんて、そういう社会課題としてあったりとか、割とそのカジュアルになりすぎたせいで10代の方が手をつけた結果、そのやっぱ違ったみたいなとかっていう事故もありえるっていったところでいうと、そういうやっぱ倫理的な側面っていうのはちゃんと考慮しながら進めていく必要はあるんじゃないかなとは。今後は人間の実存全部に対してそういうことができるようになっちゃうから、それで際限なくいじれるようになっちゃうと、もう本当にまあうまくいかない人はいるかもしれないですね。そうですね。いや、この問い一つでもこう多分あと2時間ぐらい話せるんですけど、ちょっとせっかくなんでさらにも皆さんに聞いてみたい次に行こうと思います。で次が今回ですね、倉田さんに参加していただいた2065年の世界設定っていうところで、これ世界設定の中でブレインマシンインターフェース BMI が自動運転車みたいにレベル1からレベル5の段階に分けられて、皆さんどのレベルを選択しますかで生活環境が異なるっていう設定になってるんですよね。でそれをこう簡単にちょっとこうプロジェク世界設定のテキストそのまま読ませていただくと、2065年パーソナルリアリティが交差する多層現実の社会、2056年、インターネット・オブ・ブレインズが普及高度に発達を遂げ、人々は自らの認知レイヤーにまで拡張された世界を生きている。そこでは、人々が思考、感情、記憶などを自在に編集し他者と共有することができる。さらに身体感覚を拡張した拡張現実が融合し多層的な現実が日常となっている。で人々は一人一人がその共鳴権を持ち他者と響き合いながら新しい関係性を築いていく。また社会全体では未来遺産と呼ばれる知識や感情の集合体が形成され次世代へと継承されていく。このような世界において人々は子と友を行き来しながらこれまでにない時間空間身体精神の在り方を模索しているということで、まさに目標1の全てから解放されているような設定を作っていただいたんですけど、どうですか、ここの説明の中で倉田さん何か補足とかあったりとかします？もう本当にその脳をつなげて大きな存在になるっていうのは、もうどれだけ時間かけて喋ってもアイデアが尽きないというか、その可能性が本当にでかいんですよね、はい、それをすごく実感しました。なんか人間活動の全部がそれで拡張されうるんで、いろんな方向にいろんな種類のその脳の IoT じゃない IOB が生まれるだろうと
一種類じゃないだろうっていうのはすごく3人とも共通する見解だったです。なるほど、そうですよね。今の研究のアプローチでも新種、非新種、あと極低新種っていう3つのアプローチがあると思うんで、それを2065年ではもしかしたらこうなってんじゃないかなっていうのをレベルを分けていただいたのがこの5つなんですよね。はい、でレベル1っていうのが、今のアップルウォッチみたいな感じですよね。アップルウォッチとかスマートグラスみたいな感じの非新種でウェアラブルなものをつけるっていうものを選ぶ人で、もう一つも非侵襲なんですけど、もうちょっとこうジェルとかを使って身体にピタッて貼り付けるような、そういう装着型の非侵襲で、レベル3が準侵襲型のインプラントで、これを使ってる人がもしかしたらこの再設計の2065年では多いんじゃないかっていうところで、個人認証とか、マイナンバーカードみたいな感じですよね、とか、医療技術に普及していると。で定着はされないっていうのは、これはこう取ろうと思えば取れるっていうことなんです。また外せるという。なるほど。やめて BMI のない体生活を始められるっていうことですよね。なんかそのあたりのことがはっきり分かってた方がみんな選びやすいし安心できるだろうっていうことですよね。なるほどなるほど。でレベル4になってくると、さらにもうちょっと本格的なブレインマシンインターフェースになってくるっていうことで、外科的な手術で導入して定着してしまうと、もう取れないっていう、もう二度と取れないと。二度と取れないっていうことですね。で、高度な演算とか、さっき出てきたような感覚とかをこうみんなと共有し合えるような技術をするためには、ここまでいかないといけないよっていうことですよね。で最後一番レベルマックスが、もうこれも不可逆な高度な BMI っていうことで、これを使うともう認知とか感覚とか情報とか、なんか広角機動体みたいな感じなんですかね。かなり人間を超えた存在になりうるという、インターネットにつながって、それこそこう一人自分の意識っていうものよりもこうもっといろんな人たちと同時にいろんなものを共有し合っているみたいな、なんかそんな世界になってるかもしれないっていうのがレベル5を選んだ人たちの生活ってことですよね。だからこの設定ではその侵襲度の高さがなんというか、個を捨てる度合いみたいなのとちょっとパラレルになっているような部分がありますね。なるほど。ということで、この説明を経てですね、皆さんには次の質問をやっていきたいと思います。はい。ということでですね、今ご紹介したレベル1から5、もしくはどれも使いたくないというものまで含めてですね、皆さんにどれがいいかっていうのを選んでいただきたいなと思っております。スライド、もしまた読み込めてなかったらですね、こちらの QR コードからスライドを読み込んでいただいたら、今のアンケートのシステムにつながりますんで、よかったらご利用ください。ちょっと皆さんに回答していただいているのを待ちながら、お三方はどれを選ぶのかっていったところも考えていただければなと思いますんで、ちょっと考えて投票してくださいね。あとあれですね、もし後ろの方で見ていらっしゃる方、椅子ご利用したければこちらのヨギボーの方も使っていただいていいんで、よかったら前ご利用ください。と言っていると、2が来てますね。2と3が、でも1よりは5が多い。なるほど。4が0ですね。意外と4やるぐらいなら5までいっちゃうみたいな感じなんですかね。外せないんだったらどっちにしろ5の方がいいかなみたいな。どこまで行った方がいいみたいな。どこまで行った方がいい。大沢さんどこまで行きますか？僕はやっぱり新種に関して結構抵抗が強いかもしれないというのと、なんでしょうね、すごく感覚的に言うとビールを飲む楽しさみたいな再現されない限りレベル5には行きたくないっていうのは、なるほど。なんかそういうなんか諸々の身体的な楽しさとかお食事の楽しさみたいなのがちゃんと確保されるならレベル5に行ってもいいんですけど、そうじゃないとレベル2ぐらいがいいかなと思っちゃう。レベル2ぐらい。なるほど。タイプですね。ちなみに倉田さんはどれですか？僕は3ぐらいですね。3ぐらいならやってもいいなっていう、でもちょっと年齢的な問題もあるなと思いましたね。もっと若かったら、もう少し侵襲度の高いのをやってみてもいいかもとか、むしろ思ったかもしれないです。なるほどなるほど。なんかここに来てそんなに変えられることをエンハンスできることないかもしれないなというような気持ちもちょっとありますね。そっか、そうですね。いつ始めるかの問題もあると思うんですけど、僕はそれを心配してます。すごく。なるほど。ここで満を持してプロジェクトマネージャーの金井さんがどれを選ぶのかっていうところ気になるんですけど、どれですか？もうそれ当然レベル5。全部安全っていう前提であれば、
何でも一番面白いことができるように挑戦したいなと思いますけどね。レベル5になったとして金井さんは何をしてみたいんですか？どうだろうなんか謎の数学とかを頭の中に送り込んでなんかちょっと研究したいですね。なんか超人的な力でなんか人類がたどり着かなかった境地になんかたどり着けるんじゃないかな。そうですね。僕はそういう最初に取っかかってくれる人がどうなるかっていうのを見た後選びたいですね。ちょっと様子見るちょっと様子見したいかなみたいな。まあ、それが実現した時に自分がどういう状況に置かれているのかも加味して決めるのかなっていうと、もちろんその金井さんが言ってくださった通り安全性とあとは法律のところですよね。こう安全が法律で保障されているのかっていうところと、これ本当にみんな使い始めて倫的に大丈夫っていったところが、まあ、仕事柄それが保障されないとなんかそうですよね、使ったって言いづらいなっていうのがあるかなっていうのは思いますね。なんかどう規制をするかっていうのはすごく難しいというか、新しいテクノロジーは、まあ、どうしても金の匂いがするんで、金のために集まっちゃう人が非常に厄介だなと思うんですよ。今の金融資本主義の世の中でどうしてもそういう人が集まることで規制に対抗するインセンティブが生まれやすいのかなと思ったりするんですけれども、確かになんか例えば日本でこの手術禁じられてるけどあそこの国に行ってお金を払ったらできるとか、なんかそういうこととかもありそうですよね。抜け道みたいな、一律世界でルールがちゃんと統一されてればいいんですけど、まあ、それをどこまで守るか問題みたいなのも国や地域によって違えと、そうなんですね。やっぱりそこが科学技術を進めていく上でどうしても大きな課題の一つではあるなとは思っていて、まあ、そういったことをこう決めていく上ですごく大事になってくるのが、まあ、僕たち科学コミュニケーターの立場からするとこう今を生きている皆さん一人一人の意見だったりもするのかなと思っておりまして、なので、まだ時間があるのでですね、もう一つこのレベルを選択してくださった皆さん結構レベル2が多かったって言ったところなんですが、それはなぜなのかっていったところを聞いてみたいなと思いまして、エクストラディスカッションとしてそのレベルを選んだ理由はっていう、あなたが感じたこのレベル1からレベル5の BMI がある2065年の期待や不安を教えてくださいっていう質問を最後にお願いしたいと思います。ということでこれの質問にですね次また移りたいと思います。今度はすみません、これはまた自由記述になってしまうんですけど、まあ、どういった何を選んだかっていうのはまあ一旦置いといて書かなくても大丈夫なので、この技術に関して何が不安で何に期待があるかっていうのをよかったらですね皆さん簡単でいいんで教えてくれるとすごく嬉しいなと思います。そうですね、やっぱ今 AI とかもそうですし、 AI とか出てくる前の僕は SNS が割とそれをこう考える前に先に「えいや」ってやっちゃったっていうのがすごい今問題になってるんじゃないかなと思ってて、BMI とかに関してはできる限りこうやって早め早めに皆さんからの意見を集めて研究や法整備とかに生かしていくっていったことができればなと思っておりますんで、ぜひ貴重なご意見伺えればなと思いますが。ちなみにあれですよね、南沢プロジェクトとか他のプロジェクトもこういった活動っていうのをやっていらっしゃるんですかね。そうですね、議論のやり方いわゆる新宗的なものは議論はしないですけれども、こういった形で拡張した時に何ができるとか何が問題になりうるかみたいな議論は結構あったりしますね。結構障害を持つ人を例えば手助けするっていう場合とかでよく議論があるんですけど、例えばできないことはできるようになるってすごくいいことだし、多分歩けないことは歩けるようになるってすごくいいことに見えるけど、でも自分が歩けないっていうアイデンティティとかそういったものは失われてしまうし、なんかもうそういうのはもう歩けるのは当然だからっていうふうになんか圧力がかかっちゃうみたいなのは良くないよねっていうのがあって、その同じような問題がやっぱり発生しないかっていうのはすごく気になりますね。あくまでここで例えばもうコーヒー飲んでなきゃダメだよみたいな話と同じように、ここではもうなんか集中力とかちゃんとね増強しておかないと常識でしょみたいなこと言われたらすごく嫌な気持ちになるから、だからそういうことではあんまり良くない気がするんですよね。確かになんか僕すごく嫌だなって思う未来が、その集中力とかをエンハンスできたとしてエンハンスしてその程度なのとかって言われたらすごい傷つくな嫌でと思って。すねそれは。
個人的な心配は70代ぐらいになって世の中が脳内スイッチで動かすものばっかりになって、でもあれは若い人しかうまく動かせないみたいな、長い時間かけて練習しないとうまくいかなくて、結構日常生活が大変になってしまうとかありそうだなと思ってます。なるほどなるほど、ありがとうございます。そうお話ししてると結構続々と皆さんから意見が来てますね。自分が自分じゃなくなってしまうかもしれない怖さを感じたとか、同じような意見多いですね。あとは年齢、今の倉田先生のお話ともいいし、逆に年齢が高いからいろいろやりたいっていう人も今いましたね。そうですね、それも確かにそうだなと。同じその自体遅れになるかも。誤作動、さっきもう消えちゃったんですけど、誤作動が起きた時にどうするのかみたいなところってすごい不安ですよね。頭いきなりパカッてやって取り出せなかったりするっていう、そうですね。あとなんか情報盗まれるみたいな人が結構心配してる人いると思うんですが、なんかそれもなんか本当に問題になるかもしれないなと思いますね。そうですね。内言の自由みたいなところ、それこそ憲法で保障されている基本的人権みたいなところが盗まれるのは嫌ですよね。全部自分で握れるかってありますよね。例えば職場に入って、この職場ではこういうのをやってもらいますみたいになったとか、ここでは集中してもらいますからみたいなこと言われてコントロールされる可能性ないのかみたいな。そうですね。だから脳の中身のプライバシーを仕事のために明かさなきゃいけないみたいなことは、結構ありそうだなと思いますね。コスト面、確かにこれお金持ちしか買えないみたいな、最近 iPhone がどんどん値上がりしててそういう気持ちになってきてるんですけど、そういったこともありえそうですよね。それもだいぶありそうですね。なんかみんながアクセスできるっていうのも多分結構大事な権利だと思うんですけど、でもその辺テクノロジー全般で結構すでに問題もあるし、でも多分このBMI とか多分何千万とかになっちゃうと思うんですよ。そうするとなかなかやれる人とやれない人の差みたいなのが出ちゃうかなっていうのは、そういうのもなんかどうやって解決するのかってもう今から議論しておいた方がいいかとは。確かに確かに。なんかSF のネタを持ち出すと、僕ガンダムで鉄血のオルフェンズっていうガンダムがあるんですけど、それでヒューマンデブリって言われる人たちが、要はあまり人権とか考慮されない子どもたちみたいな子たちに侵襲 BMI みたいな荒屋敷っていうシステム、あれが体にすごくリスクもあるんだけど、だからお金持ちが使うんじゃなくて、お金がない人がリスクを押してまでそれをお金持ちにつけさせられて働かされるみたいな、お金持ちだけが使えるとは逆にそういう粗悪なものをお金がない人たちが使わざるを得ない状況っていうのも良くないかなというか、リスクとして考えないといけないのかなっていうふうに思ったりします。そうですよね。それ結構現実味ありますもんね。現実にそういうのはかなり積極的にやりたがる人が出てくるんで、怖いなと思いますね。なるほど、そうですね。機械に任せればよくない、それもありますよね。なんか今のチャット GPT みたいに自動でやってくれるものが出てきたら、自分の記憶力上げなくてもできること増えるかもみたいな。でも確かになんかスマホとか我々なんか自ら選んで掴んでてるようだけど、ある意味社会から持ってないとダメみたいに、なんか生活成り立たなかった、多分この万博の中でもお金払えないとかなっちゃうじゃないですか。そうですね。だからそういう意味ではもうちょっとそうなってきてるかもしれないですね。確かに、便利になった。ズームとかそうですよね。なんかもう距離とか関係なく開放されてると思ったら、トイレに行く時間からの制約っていうのが生まれるわけじゃないですか。確かにトイレ問題ありますよね。みんなオンラインだからって1時から2時やった後2時から3時でミーティングできると思ってるでしょ問題。確かにとかありますよね。余裕なくなるのはね、良くないなと思いますね、全般的に。便利だからって全てが快適とは限らないっていうところで、いろいろご意見いただいてて、もっとそれこそ今からね、ビールでも飲みながらまだ話したいぐらいなんですが、だいぶお時間になってしまいましたので、イベント一旦これで終了にしたいと思います。で、最後ですね、今日の皆さんとのやり取りですね、含めて感想とか、今後のなんか金井さんだと今後の抱負みたいなところとか含めてお話しいただければなと思うので、また大沢先生から順番に一言ずつ最後にいただいてもいいですか。ありがとうございます。非常に今回会場からの意見もお聞きできて、改めてやっぱりなんていうかな、問題点が現れたというか、でも逆に解決すべき課題がここにはやっぱあるので、ここをちゃんと念頭に置いて
やりたいなと思ってます。でSF をやると結構そのポジティブな話ばっかり聞こえがちなんですけど、割とやっぱり本質的にはなんか SF って考えさせるというか、人間が変わる時にどうなるんだろうってことを考えさせるもんなんで、そこをちゃんとこう研究者としても汲み取りつつ進みたいというのが私個人の SF の研究をしながらエンジニアリングをやっていくメリットかなと改めてちょっと思いました。ありがとうございます。次倉田さんお願いいたします。すごい会場とのやり取りがあったのが本当にすごく面白かったです。盛り上がったと思います。どうしても個人的にはやっぱり懸念をしっかり出していきたいという気持ちがすごくあるんですよね。だからそれができることがやはり研究としてすごく健全なことだと思いますし、そういうことになるべく貢献できたらいいなという気持ちがあります。だから例えばこの万博の話なんかもいろいろとやはり単に成功した人がたくさん来たから成功したっていうまとめ方ではなくて、いろんなこの間の帰宅が困難になった事件とかですね、ああいう部分の問題もきちんと洗い出していかないと、なんというかこの先にきちんとつなげられないだろうなと、そんなことをちょっと思っております。はい、ありがとうございます。では続いて金井さんお願いいたします。はい、なんかいろいろこのスライドでコメントしてくださった方とかいて本当に楽しかったです。なんかこのムーンショットだけにも限らないんですけど、研究とか SF とかなんか結構いろんな人にとってなんか未来どうなるかなって妄想したりするのすごい楽しいことだと思うんだよね。だからなんかそれはなんか専門の人だけじゃなくて、もうみんなが自由に楽しめる世界だから、なんかそれをもっとみんなでやろうみたいな気持ちでいますね。で、僕はそのムーンショットっていうプロジェクトの中でやってますけど、なんかそういう専門の人だけじゃなくていろんな人がもっとこんな未来になったらいいのにとか発信したり、人とディスカッションしたり、なんかそういう機会がもっと増えていくとちょっと日本の未来、楽しい未来みたいなのをちょっと描けるようになるんじゃないかなと思っていて、ちょっとそういうことをもっともっとやっていきたいなと思います。はい、ありがとうございます。以上をもちましてですね、この時間のイベント終了にしたいと思います。さっき金井さんが言ってくださった通り、みんなが未来をどうしたいかって考えるのは本当に自由に考えられることだと思いますし、期待も不安もこうやってムーンショットの中で僕たちがやっているニューワールドっていうプロジェクトはそれを受け止めて未来につなげていくっていうのが我々の仕事ですので、今回に限らず今後もいろんな形で皆さんとコミュニケーションを取っていければと思いますし、よかったら万博ってそういったことを考えるきっかけめちゃくちゃいっぱいあると思うんで、隣にはムーンショットパークで今金井プロジェクトのBMI 体験もできたりとかしますんで、そういう未来を考えるきっかけ、種みたいなものをいっぱい拾って、で言葉にしたりとかモヤモヤしたりとかしたことをよかったらまた僕たちにお話聞かせてくれると嬉しいなと思います。これからもどうぞよろしくお願いします。今日はありがとうございました。